6分でわかる姉川の戦い。3、1570年6月27日、浅井朝倉軍は大頼山に移動し、そこで軍議を開きました。軍議の後、浅井朝倉軍は大頼山の北側に下山して、そこで長時間動きを止めました。これにより、大頼山より南に陣を構える織田徳川軍から姿が見えなくなりました。浅井朝倉軍の姿を見失った信長は、彼らの動向をつかめずにいました。さらに長時間動きがなかったことから、浅井朝倉軍が撤退したのだと誤解してしまいます。誤解した信長は浅井朝倉軍との決戦を諦め、横山城攻略に重きを置くことにしました。これが浅井朝倉軍の狙いでした。長時間姿を見せないことで撤退したのだと誤解させ、夜間に信長がいる龍ヶ罠に向かおうとしたのです。織田徳川軍にとっては、かなりまずい状態でした。